今日はね、ハイパーオリンピックの、海外番組かな、トラック&フィールドですね。こちらの方やっていきたいと思います。ちょっとね、ボタン設定どうだったかな、これ。ジャンプ、ラン。四角三角、こうなるのか、こうなるのか。わかりましたね。さすがに連射設定はないですね丸がクレジット追加よしよしですちょっとね、テレンで頑張ってみたいと思います。On your mark. Get set. きついきついきつい。疲れる疲れる。画面がちょっとあれですね。ずれてるか。このくらいか。このくらいか。よし、行こう。はい。51度。ダメか。お、いけたな。なかなか記録。あ、違う。手前すぎたぞ。ああ、ファール。くそー。
まあいいや。やり投げ。ファールかな。あ、ちょっと足りないね。あ、ファールだ。これまずいね。まずい。こんばんは。嘘。45が良いの？45が良かったような気がしますけどね。ああ、超えれないよ。ゲームオーバーだ。はい。8組さんいらっしゃいませ。9組さんいらっしゃいませ。はい、クソではありませんよ。うっそ。これちょっとチート使うか、じゃあ。めっちゃ使うわ。どうすんだっけ、これ。こうか。83ってことはロス五輪の直前すかね？多分これロス五輪モデルのゲームだと思いますね。よし。今一度。あれ何してるの？連射せ、連射、あ、結構効くんだっけな、これ。確か80モスクワで84がロスだったような。ああ。ハイパーオリンピック84っていうゲームがあったと思うから、多分これはその、あ、これロスですよね。どう考えてもロスだわ。ロス五輪ですね。多分。モスクワはボイコットとかもあったもんね。ああ、そうですね。多分だから、多分その後ですよね。時代的に。ちょっと自力でやるの疲れちゃった。早くも。世界記録は全部俺っていうね。いや。参加500プトニコに広告しました。はい、ハテナハテナさん、広告ありがとうございます。カール・ルイスもびっくりだね。ですよね。ヘチアイさんが1000プトニコに広告しました。はい、ヘチアさん広告ありがとうございます。まずはちゃんと記録狙って、実際の世界記録はちょっと知らないんですけどね。ここで次はボーナスでも狙います。先手。お、いい感じ。ナイス角度。42だっけ？一番いいの。やった。ランクイン。これは完璧っぽい。そうですね。はい、ゲストさんいらっしゃいます。なかなかいい角度で。ほとんど走ってない、ジャンプしてるだけ。驚異的なハードル力。これでも1いけないか。これがね、タイミング難しいですよね。
あ、ちょっと遅いか。やばい、ここで終わっちゃうよね。あー、ダメだ。8回目かな。まあ、これクリアしても走り、最後の走り高跳びでね、なかなか難しいんですけど。もう一回だけやろう。On your mark. Get set.9秒。やった。ありえないタイムだ。ゲームセンターの筐体ボタンが擦り切れてたゲーム。みんなね、擦ったりしますからね。ハイパーオリンピックあるあるですよね。あ、ちょっと手前だな。9メーター54でどうやって出したんだ。お、いい感じじゃないこれ。おお、あと1センチだった。あ、嘘、ファールか。当時はいろんなもので擦りましたよね。最初爪で擦って、あらら、フライングだ。そのうちガチャガチャのカプセルとか。あらら。ちょっと。ああ、タイムオーバーだ。マジかよ。うわ、ダメだな、これ。電車のタイミング合わないと全然ダメだな。あれはやめた方がいいかな。切り替えてやらなきゃいけない。よし、徒競走はテレビでやろう。海外版だと違いあるんですか。わかんないですね。どうなんでしょう。あんまりないように見えますね、違いは。
さんが300プトニコに広告しました。はい、広告ありがとうございます。こういうのは連打で、連射ボタンで。これは夏井。夏井ですね。はい、22個目さんいらっしゃいませ。もうちょっとやな。メジャーで測ってるところが時代を感じますね。あー、ファールだ。ちょっとなんか鈍ったな、スピードが。なぜだか。なんとかクオリファイいけたけど、なんか連射のタイミングが合わないと全然効かないですね。やっぱ楽しようと思うとダメか。お、これは大記録。よし、ここはテレンでやろう。On your mark.あー、いる。くそ、まずい。おー、あー、またタイムオーバーだ。ダメだ。これはちょっとダメですね。今日調子悪かったですね。いやー、前回よりダメだったね、これ。走り高跳びまでいけなかった。残念。じゃあ次に行きます。空手道。あ、これはダメだ。ジョイスティックでやんなきゃいけないの。これでやんなきゃいけない。ツインスティックだからね。そうでしたね。ソフトによってね、全然音の大きさがね、結構ばらつきがあるんでね、特に初期のソフトは。よし、こんなもんでいいか。
予選ですね。ここでよく負ける。あ、いた。あかんな。意外とタイミングがつかみづらい、この形式の試合は。はい。マジか。危ない。あ、痛い。ダメだ。よし。一本。四国から全国大会ですね。で、これ一応、8段目までは結構パターンでいけるんですけど、8段目からは本当の勝負ですね。それまでは、チュートリアルみたいな。ただこなしていくみたいな感じですね。牛だ。危ない。この繰り返しですよね。惜しいな。いかん。失敗した。たまにこういうアクシデントかな。本当はね、明け番だとしゃがんで政権で勝てるんですけど、なぜか明け赤番はしゃがみ政権が通用しない。多分何の何かの差がでしょうね。あ、技ありか、クソ。タイミングが、しょ。嘘。かわされたな。見え見えだったか。
あれ？まだパーフェクトならないな。200点か。スコア的にはこれが一番効率いいのかな。あ、しょパーフェクトならず。さあ、こいつに勝ったら8段ですかね。急に強くなる。9段まで1回だけ行ったことあるんですよね。お、ハイスコアは超えれるかな？そんな感じですね。あ、うっそー、ミスった。ハイスコアが、マジか。よし。これでやるしかないんだよ。九段ではなく九段ね。三千点か。九段か。三千点が。よし。審判がタモさんみたいだ。そうなんですよね。あーって。まあ、技ありならいいか。よし。まず一人撃破。お、ハイスコア超えたな。よし。あ、くそー、相手がなんか間合いをうまく調節して、記録出た。記録出ましたね、一応。よし。ああ、技ありか。これ一本入ればいいんだけど。よし。これしかないかな、後ろ蹴り。これでやるしかないか？チャタンやラクーシャンクもいつか出てほしいな。え？クーシャンク、それ、型じゃないですか。あ、早い。あ、カグラさんいらっしゃいませ。嘘！迎撃された。恐ろしい。ジャンプしたところ。ゲームであるんだよ。それって型の名前とかじゃなくてゲームであるんですね。へぇー。
初耳です。お詳しい。パチパチパチ。いやいやいや、まあ一人抜けたから、まあよかったです。はい、999さんいらっしゃいませ。ミッチェルの超ヌルヌル空手芸。そうなんだ。ミッチェルってメーカーですか。そのメーカーの名前も知らないですね。あんまり結構にわかなんでね、自分。じゃあ、次やりますか。これ。ニコにも動画あるからググって見た方が早い。ぬるぬるなんだ。ボム、ゼロ。はい、はい。あ、YouTube の、いらっしゃいませ。外人さんかな。動きにビビると思う。マジで、で、後で見てみよう。ファミコンで遊んだぜ、と。ファミコンが有名ですよね。俺もアーケード版はね、ほとんどやったことないですよね。明らかで買って、ほぼ初見みたいな感じですよね。まあ、ファミコンでもあんまり上手じゃなかったんですけど。ファミコンよくできてた。うん、ファミコンね、結構みんな持ってましたね、なんか。人気あったのかな。もうジャンプだよね。よく海に墜落したなぁ。危ない。ちょっと今度は音がちょっと小さいな。タイトルによってちょっと音量がバラバラなんですよね。当たんねえなあれ。よし、怖っ。あ、嘘。当たんねえ。これ一周もしたことないですよね、これ。最終的に宇宙に行って、なんか敵のボスみたいなのやっつけるんでしょ、これ。難しいですよね。確かここは上に行かないで、また陸地に降りる感じだったと思う。敵が激しいな。なるほど。あれは敵なのか、あれはよくわからんけど。うわ、マジか。かわいいスフィンクスがいる。なんだ。
怖い。怖すぎ。よし、燃料溜まった。あ、危ねえ。よし、満タンだ。怖怖。あれ、この辺から上に、あ、まだあるな。あぶね。怖。マジか。ここから上に上がっていく。だっけ。上がれ上がれ。ちょっとちょっと。あ、ボス的な、なんか出た。やったぞ。おい。これは、味方機か。ドッキング？ドッキングって言ってんじゃん。あ、ドッキングしたの？これでドッキングなの？マジか。うわあ。ちょっと待て。ドッキングってどうやるんだ。全然わからんぞ。ドッキングか、染めてみた。俺も初めてな。どうすんだあれ。何にも下調べしてないから、全くわからん。ただやっつけてはいいわけ、いいのとちゃうんか。失敗した。地味に難しい。危なっ。おい、マジか。
結構連射できるね、これ。一周したいな。調整君わざと変わったよね。え、そんなあったんですか。全然わからん。超テイク技。やっぱこれファミコン版より難しいですよね、多分。低空で飛んで普通近くを保つっていう。危ない。あ、そういうのができるんだ。燃料減らないんだ。あ、違う違う違う。あ、燃料カプセル取れるから、フル近くを保てるっていう、そういうあれですか。なるほど。時間節約にもなるっていう。あ、今のちょっと理不尽じゃないか。減るんだけど取ってみたいなね。なるほど。ちょっとやってみようか。フォーメーション Z か？フォーメーション Z です。危な。はい、49個目さんいらっしゃいます。超テイク技らしいです。前線であったんだね。そうそう。もともとはアーケードらしいですね。ファミコン版が有名ですけどね。危ない。宇宙行けたよね、これ。そうそう、宇宙行きたいんですけど、まだ行ったことない。危ない。早く陸地来い。しようか。さすがに燃料が少ないか。あの変なロボはなんだ、あれ敵なのか。うまいね。いやいや、どこがですか。燃料貯めないと危ない。ですね。これ多重スクロールなんだね。あ、そうですね。昔のゲームって意外と多重スクロール多いですよね。レトロファンさんが1500ふとニコニコ報告しました。はい、ロボットものの名作。
広告ありがとうございます。レトロファンさん広告ありがとうございます。よし、燃料溜まってきた。多分2回目の海で宇宙に行けたようなファミコン版だったらそんな気がしましたけど、危ない危ない、早く海来てくれ。海が見えてきた。スコア5万点。トロフィー。よし、トロフィーゲット。よし、こっから上行く。なるべく上に上がっていこう。わお。今度こそ中止。今度こそ、なんか中ボスみたいなのさっきやられたんですよね。なんか知らないけど、あいつにやられちゃった。どんなゲームでも真面目にゲームに取り組むケソさん偉い。いや、そのゲームにもよりますけど。あー、やられた。はい、マスケさんいらっしゃいます。あんまり燃えないゲームはちょっと飛ばしたりしてます。ちょっと低いな。上行かなきゃ。やばい、燃料が。そろそろ。おい、燃料がないぞ。来た。うわ。いきなりガツンか。えげつな。うん。よし。あれ？ドッキングボーナスどうすんのこれ。あ、これでいいんだ。ちゃんと合わせなきゃいけないんだ。うわ、すげえ。初めて見た。かっこいい。パチパチパチ。ありがとうございます。これちょっと感動的じゃないこれ。あれ？宇宙にも陸がある。ちょっとファミコン版と違いますね。ファミコンにはなかったですね。ファミコンってこんな陸なかったよね。わ、すごい。違うんだね、全然。ちょっと進歩したんで、もう一回ぐらいやろうか。じゃあファミコン版より結構、ステージ構成が多彩なんだな。さすがアーケード版。ちょっとな、変態長いだろ。全然途切れねえぞ。マジか。福波頑張ってたけど足と比べるとどうしてもね。そうですね。あー、それはないで。待ち構えられてる。どうしても地上歩くと時間かかっちゃうから飛ばしたくなっちゃいますね。怖い怖い怖い。いやー、あの敵が来るとやだね。やっぱ真面目にやれって感じか。
楽するなって感じなんでしょうか。燃料出ない。キャロットでザビガがなくなり、それが入った思い出があります。あれ？このハドホン当てればあいつ壊せないのかな？ちょっと燃料貯めなきゃダメだこれ。あれ当たんない。うわ、あれはちょっと避けれないな。雑魚がどこに来るかよくわかんないな。あ、やっつけれる、やっつけれる。なるほど。あれ？でも当たんないな、なかなか。危ね。さっさと上に上がった方がいいかな。なんだあれ。ああ、敵か。追っかけてくる。やめて。やめてください。やめろ。来るんじゃねえ。ちょっと怖いよ。どこまで行けばいいんだこれ。来たか。よし。ロッキング。よし。ああ、なるほど、なるほど。分かってきた。かっこいいな、これ。この演出が。一旦降りて。いや、でもなんか、難しいんだろうな、どうせ。あ、パターン、敵のパターン的には同じか。似たような敵ばっかり。敵の色も違うんだ。うん、色違いますね。だけどなんか動きはなんか、同じ感じですね。ちょっと危ない。敵弾が早いぞ、なんか。宇宙空間で燃料切れになったらどうなるんだ？死ぬのか？わからんけど。あ！うっそー、それきついなぁ。雑魚敵がうざい。ファミコン移植前提で考えてたのかな？どうなんでしょうね。これまずい。こいつらまずい。
角度が良くない。よし。危ない。怖いぞ。わからん。未知の世界だ。あ、燃料減らない。すごい。宇宙空間だから、燃料減らないんだ。これだから大詰めって感じですよね、これ。燃料減らない。ちょっと。怖い。怖いんだけど。もう残機増えないですね。マジか。あ、いやらしいな。ちょっと、怖い。なんか、ボス的な何か、まだ来ないのか？危ない。上行かなきゃいけないのかな？そんなことないか。おお、なんか出た。お、やったぞ。やった。コングラチュレーション。これで一周か。よっしゃ。ビッグコアっぽい。ビッグコアっぽかったっすね。あ、ここで繰り返しなんですね。なるほど。よかったよかった。もう、あ、なんか違う敵出てきたね。これ、なんでこれ。知らない敵。あ、やっこ。なんだあれ。うわ、分離してくる。あぶね。くそ、地上の方に来た。うわぁ、あの角度で入ってこられるとなかなか撃てないな。長い。あ、ダメだったか。いや、でもだいぶ進捗しましたね。あれ、そのゲームによって全然ゲームのエントリーも仕方もやっぱ違うから。ここでいいのか。はい。なるほど。ちなみにオンラインランキング。トップが、100万点。100万点か。すげえな。
20万点。わあ、みんなこの辺団子になってますね、やっぱね。うん、そんな感じですね。なるほど、なるほど。はい、じゃあ、そうですね。今日はこの辺で終わります。はい。またね、違うやつやっていきます。はい、ありがとうございます。おつでした。はい、ありがとうございました。失礼します。おつです。はい、どうもありがとうございました。お疲れ様でした。はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。はい、どうもありがとうございました。はい、75個目さん、76個目さん、ありがとうございます。失礼します。ディスコンネクト。